無呼吸あるいは低呼吸になっていると体の中の酸素が足りない状態になってしまいますので、酸素っていうのは体に必須のものですから脳とか心臓には足りないと負担がかかります。睡眠時無呼吸って呼吸が止まるみたいなイメージがあると思うんですけど、何秒ぐらい止まったら病気とか、逆にここまでだったらギリセーフとかってあったりするんですかね。なるほどですね。一般的に10秒以上呼吸が止まることを無呼吸って言われてるんですけれども、1時間に5回以上起こってしまうと睡眠時無呼吸症候群と診断されますね。